だけランタンがあるんだ。ランタン尽くし。ランタン尽くし。ランタンライト。なんかもっこりしてるね。消えたな。
だ。キャンプ。焚き火激しい。どうした焚き火激しいな。なんだろう、ハリケーン。すごい激しいんだけど。ケンちゃん。焚き火がパンクスしてる。縦乗りだ。かわいい空港。やばい、ここやばい。このケンちゃんも大丈夫。してた。ここもだ。あれ？家ですると臭くなんない？だってやばいっすね。油気になって。それであんまりしなくなったんだよね。焼肉もそうだけど。焼肉はもう最悪っすね。やっぱこう時間かけることだね。うまい。全然映らないっていう。真っ赤。しかもなんかこぼしたし。おいおい。ちんちん禁止。神々しいところに。神々しいところに。もうちょいやっぱりじっくりゆっくり。じっくりでいいかもしれない。いただきます。難しいの取りながら。難しい。怖い。怖い、これ。箸ある。箸でやればいいね。あ、箸あるよ。箸使う？あ、大丈夫ですね。ああ、ただ、熱いんだよね、これ。熱いよね。いただきます。あ、来たね。もう。熱くて入れられなかった、口に。これ。そうか、こんだけ表面が焼けてて、中があれだってことはやっぱ、街で瓦バーベキューとかしません？